こんにちは。ナイナウチカモリです。第2回目の YouTube は、前回ご紹介したショートブーツのロングブーツバージョンをご紹介いたします。昨年あたりからですね、じわじわロングブーツ注目されてるんですが、ショートブーツは定番化してきてますので、足元にロングブーツを入れていただくだけでコーディネートが新鮮に移ります。足首に向かってこう絞ったラインになってますので、お履きいただくとスッキリとした印象で履いていただけます。ロングブーツって履いていただくと結構長靴みたいに見えちゃったりっていうのが不安かと思うんですけど、こちらのブーツはスタイルアップもできるロングブーツです。この甲の立ち上がりもラインが綺麗に出るように仕上げてますので、サイドから見てもスッキリと綺麗に見せていただけます。そしてこちらのスクエアトゥーと、あとちょっとカービーなフレアヒールになっておりますので、程よくボリューム感が出ます。ロングブーツって結構土丈の長さとかがすごく気になるかと思うんですけど、こちらはそこまで長すぎないものになります。ちょうど膝下あたりに来てくれるものになりますので、膝周りもすっきり見せてくれます。こちらのエクセルは黄みがかったアイボリーになっておりまして、真っ白っていうよりかもちょっと黄みがかっていることで、お洋服のスタイリングにも馴染みやすい明るいカラーになります。引き続き今年の秋冬も足元にこういった明るい色を持ってくるのがトレンドなんですが、履くだけで一気にこなれるので、とってもおすすめのカラーです。こういった寒色系ともとっても相性がいいので、すごく合わせやすいおすすめのカラーになります。短めのスカートに合わせていただいても足元をきれいに彩ってくれますので、おすすめのロングブーツになります。続いてこちらのラビットブラウンです。こちらの温かみのあるライトブラウン、とっても可愛いですよね。こちらは今年新色で登場いたしました。キャメルとベージュの中間のお色味になりますので、優しい印象で履いていただけます。ブラウンライクに合わせていただけるので、今までブラウンを合わせてきたコーディネートにそのまま合わせていただくと、とても新鮮な雰囲気になっておすすめです。デザイン自体がとってもシンプルなので、こういった柄のボトムスとの相性がとっても良くておすすめです。あと優しい印象になりますので、フェミニンな方とかそういった雰囲気がお好きな方におすすめのカラーになります。続いてはクラシックブラウンです。こちらはですね、その名の通りちょっと落ち着いた印象のシックなブラウンになります。ダークトーンで落ち着いてますので、とっても上品な印象になります。黒だとちょっとハードすぎるのが苦手っていう方にはおすすめの引き締めカラーになります。ベージュとか明るいトーンも合わせていただけますし、黒でシックにまとめるのもとってもおすすめです。ベージュのワントーンコーデに締め色としてクラシックブラウンを合わせることで、全体的に上品な印象になります。あとデニムとかでインしていただいてもとっても素敵だと思います。最後はですね、定番のブラックになります。もうこちらは一本持っておくととっても重宝するんじゃないかなと思います。コーディネートを引き締めてくれますので、とてもおすすめのお色味になります。以上4色がカラーバリエーションになります。カラーによって見え方やテイストも変わりますので、ご自身の好きなテイストによって選んでいただくといいかと思います。こちらですね、素材もとてもこだわっておりまして、素材はしなやかなステアスムースレザーになります。ちょっとシワ感とかやっぱ履いていくうちに気になってくるかと思うんですが、ちょっとしなやかさのあるレザーになっておりますので、履きじわもとっても綺麗に出ます。嫌味なシワが出ないので長くご愛用いただけます。そしてなんとですね、こちらが内側の素材ですね。こちらライニングにもこだわりがあります。そのライニングの素材は抗菌防臭そして通気性のあるものになっております。ロングブーツ結構蒸れたりとかするの気になるかと思うんですけど、そういったものを解消してくれる素材をつけておりますので、安心してお履きいただけます。あとこちらのチャックもフルで開けられるファスナーになっております。着脱もしやすいですし、なおかつスキニーボトムとかパンツでインして履いていただくのもとてもやりやすいので、おすすめのブーツです。こちらクッションもしっかり搭載しておりまして、つま先側に 2mm、 かかと側に 2.5 mm のクッションを内蔵してます。この太めのチャンキーヒールと相まって、とても安定感のある履き心地で、1日履いても疲れづらいので、とてもおすすめのロングブーツになります。
そしてこちらの幅のところですね、幅感気になる方いらっしゃるかと思います。幅もスクエアツになりますので当たりづらくて、横幅広めの方にもおすすめのものになっております。ダイアナの店舗ではこちらの幅感、そしてこの筒周りの方も無料でご増設ができますので、気になる方はぜひ店頭にご増設にいらしてください。サイズ選びについてなんですが、サイズが普段お履きのパンプスと同じサイズ、ジャストサイズを履いていただいて問題ないと思います。こちらはちょっとゆったりめのスクエアになってますので、爪だけもきつすぎることなく履いていただけます。ただですね、ちょっと足首周りが気になる方とかはハーフサイズ上げていただいても問題ないかと思います。中に中敷きを入れたりもできますので、そちらでご調節していただくのがおすすめです。最後まで見てくださってありがとうございます。皆様ロングブーツいかがでしたでしょうか。こちらのロングブーツはもう本当にどんな人の足にも合う美脚補正してくれるロングブーツになります。今までロングブーツを履いてこなかった方にもおすすめのロングブーツです。ぜひ店頭でも試していただきたいと思います。今日ご紹介した商品はダイアナの公式 EC ショップ、そして全国のダイアナ店舗でも取り扱いがございます。概要欄にもカラーごとに URL を記載しておりますので、気になった方はぜひチェックしてください。ぜひチャンネル登録もしていただけると嬉しいです。それでは次回の動画でお会いしましょう。ありがとうございます。失礼いたします。